わ、あーそうなんだ。わ、今映ったかな、今映ったかわかんないんですけど、あー当たんないのか。こ、あーコメント欄であった通りだな。今ね、そのランク今9の人、世界ランカーさんですよ多分。ランクっていうかさ、10の人がいるけど、下の方に一応ランクね、世界のランキングに9もあるんですよ。で今世界ランカーさんと今マッチできたんだけど、残念ながらレベルが違うと、まあ当たらないんですよ。でまあもちろんその当たらないっていうのは知ってたんだけど、その今2人だけだったんだよね。だからうまく、なんだろう、そのいない場合ってさ、ちょっと差があってもマッチングするんじゃないのかなって今思ったんだけど、そういうわけでもないのか。いやなんかさ、上なんか 2個上ぐらいまではマッチングするらしいのよ。だから8とかまでなら僕マッチングするっぽいんだけど、9はやっぱりマッチングしないのか。差が3って、3差があったらダメなんだ。うわー、ちょっと待って、今マジで悔しいって言うべきかわかんないんだけど、残念だな。今実は9の人同じワールドにいて、あ9の人だと思ってついてったんですよ。でマッチングできたかなって思ったら、あー残念。まあいいや、とりあえず今日はちょっとランクどんどん上げていこう。誰もいなくなっちゃった。よし、さあそれでは行きましょう。改めまして、さあどんなお相手さんになるのか楽しみでござる。さあ行くぞ。ランクはちょっと今ランク、うわーなんか見た目すごそうじゃない、あれ。わー、ああいう人強いぞ。でしかもおばあちゃんどうだ、大量おばあちゃん来るか。大量おばあちゃん、いやどうだわかんない。あ、おばあちゃん出してくるね、出してくるわな。いやー多分うまい、あの人高いぞランク。どう、あーでも4か、4だったらまだなんとかなるかも。かっこよくないこの人、いいなー、めっちゃかっこいい。かっこいい、いいなーこの格好、私もその格好がいいわね。あ、お願いします、初めて3週間中よろしくお願いします。僕も本当に弱いのでよろしくお願いします。すごい、3週間ちょいであのスキン、いいな、羨ましいな、欲しいな。勝ったらあのスキンを私がいただこうか。でもちなみに言うて僕は3週間じゃないけど1ヶ月ぐらいか、僕これ始めて、多分本格的に始めて1ヶ月ってことは、僕の方が先輩ということ。3週間でより1ゼロ式作っとる、まずい、あれまずいんご。待って、どうしよう。いや、より1対面どうなの、より1対、うわ、より1来てるじゃん、あれ。ちょっと待って。いや、じゃあ、国志望行こう。この人、かなり攻めてくるぞ、これ。わかった、まあまあ、大丈夫、大丈夫。おばあちゃん対面でいいんだけど。これ、じゃあ、2段階までやんないといけないね、これ。ちょっと待って、これ。むずいな、これ。もうちょっと、OK、これでお金もゲットできる。できれば、国志望のレベル上げれれば最高なんだけど。こけるなよ、こけるな、頑張れ、頑張れ、あ、こけたコキちゃんがな、コケってなってた今で、ちょっと裏からより1ゼロ式援護みたいな感じかな。あー、やられたね。あ、やられてない、まだやられてない。いやー、でも、あ、しまった、あ、くそ今。うわー、ちょっと待って、お相手さん強いなこれ、普通に強いわ、待て。まあ無惨様がいないだけまだいいかなって感じだね、これね。多分お相手さん結構攻めてくるタイプだから、これは OK ない、危ない。これはしっかりかっこよ、そうなんだよ、かっこいいんだよ、そう、かっこいい。ありがとう、ありがとう、ありがとうね。ありがとう。ちょっと待って。挨拶しよう。ありがとう、ありがとう、ありがとう。そう、かっこいいでしょ。そう、ムザン君かっこいいんだ。ぜひ、ムザン君は作ろう、みんな。ムザン君はいいぞ。さあ、これはね、もう赤座を出そう。より1ゼロ式に対抗するには、レベルをがっつり上げた赤座だね。まあ、ムザンじゃないから、まだね、しかもおばあちゃんをここに出してないということは、2段階、ちょっと待って、これこの何段階、まだ1段階か、これ1段階だね、いけるか。じゃあちょっと赤座、この時のために私は今まで赤座を貯めていたのだよ。さあ見せてあげよう、赤座くんを。この作るのが恐ろしいほど難しい赤座くんをな。さあ行くぞい。さあコキシボ来た、コキちゃん来たので、これはちょっと赤座に任せるか、任せるしかないな。これ、なんだったらワンチャン。よし来た、これで上げれないか、上げれないか、足りない、くそー、足りない。どうだ、いけ、よーし、そうだ、そのために俺はこの赤座を作ってきたんだ、素晴らしい。
やでもこれおばよーし Thank you わっいいね、楽しんでるね、いいよ楽しんでるね、いや最高、この人最高、この人マジで好き、やってて一緒にやってて楽しいわ、いいね、ロブロックス、これこそロブロックスを楽しんでるってやつだ。いやあすごい嬉しい、なんか嬉しい、あ嬉しい嬉しい嬉しい、なんかよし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 、赤座が役に立った、そう赤座はねやっぱり絶対ね添えといた方がいいと思うのよ、普段はまあその国志望より位置でいいと思うんだけど、あのこのさ、まあ無惨とか相手でもレベル4にすればいけるし、この国志望、まあさらにこのより位置ゼロ式だね、より位置ゼロ式に対して強い、まあおばあちゃんガードがなければになってくるんだけど、うん、あれ止まってない、どうしたこれ、大丈夫か大丈夫か、ああなるほど、おばあちゃんガードを今しているというところだな、よしならばより位置ゼロ式大丈夫か、より位置ゼロ式、お前飛ぶなよ、お前ちょっと待てよ、飛ぶんじゃないぞ、飛ぶんじゃないぞ、飛んじゃダメだからね、一応あげといたよ、お金あげといた、これで多分全員通ればいける、やっちょやっちょ、楽しんでんね、いいぞ、じゃあね、ありがとうございました、いやー楽しい試合でした、またやりましょう、ぜひぜひよろしくお願いします、またいいね、お、なんかマッチング早いで、今ランクわかんないですね、多分あ後で入ってきた人は正直わかんないのであれだけど、頼む8とかであってくれ、強い方お願いします、ぜひ、本当は9のね世界ランカーの人とちょっと戦いたかったんだけど、マッチングはできたんだけどね、まあもうちょっと僕がランクを上げて7とかになれば多分9とマッチングできると思うんだよな、で8になれば10とマッチングできると思うから、おお相手さんは、ああよろしく、ああよろしくお願いします、よろしく、あ可愛いね、あ可愛らしい、えちょスキン見して、あ可愛い、よしボコボコにしよう、よろしくお願いします、皆さん性癖が、いや大丈夫です、大丈夫大丈夫大丈夫、任せて任せて、うん倒すわさあおばあちゃん軍団ちゃんと分かっておりますね、いやちょっとよろしくお願いします、よろしくお願いしますね、よろしくお願いしますね、よしじゃあおばザ・無惨様、まあお相手さん多分分かってるよね、動画を見てくださってるってことは僕の戦術は分かってると思うから、いやー無惨か、まあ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 分かりました、いやーここで赤座打ちたいが無理だな、これはじゃあ無惨未来行こう、ここはもう無惨を倒す、はい無惨いきます、でこれで無惨で何だったら相打ちしてくれたら俺の宝箱、よしこれ渡せない、渡せないか、これ渡せないんだね、おばあちゃんガード無理かな、いや無理かな、これスキルどっちがこっちが先打てそう、こっちが先打てるけど、いやーきあー無理だね、うんなるほど、じゃあちょっとこれは一回待ちかな、うんおばあちゃんガードがある限りより位置ゼロ式か、より位置ゼロ式だな、より位置ゼロ式とと赤さ、そこら辺を一気に出す、あレベル2になってんのか、うまいなお相手さん、これね、お相手さんの出すキャラによってちょっと無惨をレベル2にするかちょっとあの考えます、はい、一応こっちもじゃあくしくも同じ構えしとく、いや無惨がレベル上げられる前になるべくちょっとこっち攻めたいけど、いやこれちょっとお相手さんきついな、これ僕ちょっと赤座で様子見します、様子見っていうか上げます、はいこれでどうかな、で裏に夜一ゼロ式、これでワンチャン、えっ、おえー、終わった、早っ、えっちょっとえそれやめてもらっていいですか、えっいけるか、これどうだこれでおばあちゃんなくなるけど、またどうせ出してくる、あーこれどんどん近づいてる、これ夜一ゼロ式で行った方がいいかもしれん、いやーやられる、いややられるけど、いやでもこれお相手さんのお金がどんどん溜まってくな、あまりよろしくはない、多分どんどんこれ無惨のレベル上げられるよね、あーまだ2レベルだからあれだけど、いやーやられるか、んーどうしよう、これちょっとじゃあお金貯めよう、ちょっとじゃあこれ待ちます、はいちょっとお金貯めます、いけるとこまでとりあえず最大レベルまでしました、でお相手さんも義勇さんが来たからね、正直ちょっと厳しい、義勇さんやっぱ強いね、このキャラは強いキャラだわ、でもうお金もない、まずいこれ、
あーいやーどうだこれ、赤座がなんとか無惨様を倒さないと勝てないです。僕これ負けです。赤座、あーこれでここでついに無惨様が突破。でもこっちも突破したぞ、こっちも赤座様が突破した。どうだこれ、まだワンチャンある、ワンチャンある、ワンチャンある、これワンチャン。いやーでも待って、義勇さん強い、義勇さん強いわ。あーこれでもまあ、でも義勇さん一人入られるのはしゃあない。いやこれ諦めよう、義勇さん諦めて。いや待って、お金がたまんねえ、お金たまんねえ、お金たまんない、お金たまんない、まずい。待って、え、お金たまんない、赤崎くん、赤崎くん、おーい赤崎くん、なんで、あれこちょお金たまんねえんだけど。ちょっとまあ終わったわ、終わりましたねこれ。ウェーブが来るまでちょっと待ちだけども、これ多分終わりだな、負けたなこれ。ウェーブ来た、来たけどお金が足りん、敗北だ、負けました。いやーちょっと惜しかったね。義勇さん強いの、義勇さん入れようかな、やっぱりちょっとこれは義勇さんを、星7にして、まあ究極進化は別に PVP には必要ないから、ちょっと星7にしようか、これ義勇さんをね。でもダイヤがないか。あーダイヤがないね。でアップグレードするにもないし、1万5000倒してないから、これはねちょっと義勇さん欲しい。強い人大体なんかで、ね、結構僕は義勇さんに普通にやられることが多いから。あーいやーこれ悔しいな、今の悔しいね。よし、それでは最後の試合やりたいと思います今日で。まあ全く同じメンバーだとちょっとあれかなと思って、少し遊び心を入れてみました。はい、見てください皆さん、姫島さん。いや負けた後何してんねんって感じかもしれないけど、ちょっとやっぱりさ、動画実況者としてさ、さすがにできれば格下の人がいいな。あーまあ土の田さん、まあ一個下か。いやちょっと今回赤座を置いてきたんだよ、だから無惨が来ないことを祈ります。まあ無惨対策に赤座入れてるのもんだから、正直まあ無惨を持ってなければまあより1ゼロ式でこと足りるんだけど、ちょっとね赤座は無惨対策に必要。まあでもより1ゼロ式も星4にすればいけなくはないのかもしれんけど、赤座の強いとこってさ、スキルでさ一発スキル1回で8発ぐらい出るんですよ。それがおばあちゃんを全滅させれるぐらいの強さがあるので、まああとはあれだな、義勇さんとかもそれだけど、結構やっぱり全体的に攻撃できるっていうキャラがやっぱり強いからね。さあそしてお相手さんは、うわー赤座を持ってくるべきだったー、これはまずいんご。いやでもまだこれレベル1の状態でしょ、ちょっとねこれ一回待ちます。でお相手さんがレベル2にすぐしないことを祈ろう。でこれね、勝負かけるならどっちだ、無惨を出していくかより1ゼロ式か。あーこれめっちゃ悩むな。お相手さんこれレベル2にしてくるかな、もう無惨攻めてきてほしい、できればお相手さん。あーレベル2にするね、これ完全防御型だ、これは赤座を持ってくるべきだったな。うーんちょっと長い戦いになりそう、これは姫島さん出す暇ないかもしれん。くそー、これは赤座を連れてくるべきだった。もう無惨対策は赤座なんよ、みんな覚えといてね、無惨は赤座よ。でもワンチャンより1ゼロ式を星4に、あレベル4にすれば抜けなくはないから、そうだね、まだ星2だけど多分これはまあ上げてくるでしょう。多分5000だから無惨様、これが多分お相手さん5になったらおそらく無惨星3にしてくると思う。まあ、最初結構この方多分防御型な方なのかな、おそらくだけど、そうだね、星3にし、じゃあもうこれ星4にしてくるな、無理だ、間に合わないので、これはもう星4甘んじて受けましょう。でこちらも攻められた時のために一応2にしとくわ。で星4より1だったらワンチャン、どうだろうな、無惨勝てるかな。いやーむずいとこだねこれ、おばあちゃんいるからな、どちらにしても。まあこちらとこっち、あーっと無惨、あ無惨か、無惨来たね、まあ、無惨だったら別に大丈夫だと思うんだけど、でもダメージはちょっと受けちゃうかな。ちょっとこれによって見るか様子どうだ、これおばあちゃん大丈夫、これはおばあちゃん大丈夫で、おばあちゃんでちょっと釣りながら、こちらはスキルを
売ってくれ売って、よしよしよし、オッケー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 。まあこれはありがたいわ。ホワイトさんのお金を消費させて、かつ、まあ、こっちのお金が使えたのでね、オッケー。で、ホワイトさん、星さんか、まだ星さんか、オッケー。これはちょっとありがたいぞ。で、ホワイトさん多分、次が7500だったかな。7500だから、まだ貯めるよ。まだお金を貯めます。で、一気に行く。行くにしてもね、これ、無残で、星を無残で攻めてもありだな。いやー、どうしよう。いや、これマジでむずいとこ。ゼロ式。行ってみるか。いや、これマジで赤座欲しかった。とりあえず、どんぐらいまでいけるこれ。多分、いけるでしょ、これ。え？あれ？あ、な、できるよね。さあ、最高レベルです。最高レベルなので、これで、なんとか倒してほしい。どうだ？これ、赤座いけんかな？ここであえて姫島さん。よーし来た！そして姫島さんです。皆さん見てください。今回ちょっと姫島さん連れてきました。遊びでな。あーっと。頼むから夜市落ちないでね。あ、落ちないで。よしよしよし、落ちない落ちない。ナイス、落ちない。これは大きい。これ大きな、落ちないの大きいぞ。よしよしよし、いいぞいいぞいいぞ。そして姫島さん見てこれ。ドーンドーンドーンと。姫島さんはこの横も攻撃できるからいいね。いなくなったー！くわー！これなんだよ。これがきついところ。いやー、よりゼロ式の弱いところ出ましたね、これ。仕方ない。もう、じゃあ、だったらもう、これね、無惨行くわ。無惨。で、おやつさんまだ攻めてこないでしょ、これ。大丈夫だね。だもう一度、ワンモアより行きます。おやつさんレベル多分ね、そんな上げれてないはず。まだ1レベルか2レベルのはずだから、これだったらより1でいける。より1艦隊でいけるはず。で、無惨を、ここ、あ、これ止まるか。うわー！ああ、星3まで上げてる。じゃあ無理ですね。だったら、より1ゼロ式を、どうしようかな。とりあえずこれ、いいね。ここでお相手さんを足止めできるのは大きい、ここで。多分これ無残届かないでしょ、これ。さすがに。だから、ここで上げて、より1ゼロ式の攻撃力を上げてっか。そうだね、これ。いいぞ、いいぞ、いいぞ、いいぞ。これで、アップグレード。で、上げる。で、無残、あ、いただこう。2つ。いただきんか、いただきんか。よし。で、これはお金、攻撃にしといて、あー、よりゼロ式やられた。いや、でも、おばあちゃん、どうしようかな、これ。国志望行くか、これ。国志望の星4国志望置いて、でも、よりゼロ式だとね、落ちる可能性あるし、やっぱりおばあちゃん軍団に手を出しちゃうから、国志望だったら多分大丈夫な気がするんだよな。だから、とりあえず、ま、あー、無惨さんも来てんのね。オッケー、でも倒した。いいぞ。まあ、無惨様にはもう負けないかな。でも星2だったらちょっと厳しいか。いやでもね、ちょっとね、こっちはちょっと防御に触れんのよ。星4か、もう星4にされてる。これはちょっと突破は、星4より1じゃないと無理。いやー、ちょっと待って。これはじゃあちょっと待ちましょう。ちょっと時間かかるわ。よし、行け！もうこれでダメだったら諦めるわ。見て、これ！このより1艦隊！行け！なんとかここ、無惨に一撃でやられるいやでもまだ見てください。これまだ国志望レベル4国志望が残ってる。これでどうだ、いけんか。スキルでいけた。終わりです。もう終わります。諦めます。はい、これはね、終わらない。はい、もう終わらないので、ちょっと諦めますということで、まあ切断はしないんですけど、このまま僕はちょっと、もうちょっと終わらないので終わります。はい、というわけで、じゃあ皆さんお疲れ様でした。負けを、ちょっと、これはもう終わりません。多分終わらない。お疲れ様です。バイバイ。